こんにちは。ヤガミライトで、全然喋れないよ。ございます。もともと体質的に喘息も持っているんですが、ちょっとこの度、さらに調子を悪くしてしまいまして、良くなるまでちょっとお休みしようかと思います。動画待ってる皆さんは申し訳ないですけど、できれば本人的には年明けぐらいまでには直したいと思ってますんで、動画見たいよという人もたくさんいるかとは思いますが、もう少々お待ちください。では、ヤガミライトでございました。ちょっとお休みしようかと思います。動画待ってる皆さんは申し訳ないですけど、できれば本人的には年明けぐらいまでには直したいと思ってますんで、動画見たいよという人もたくさんいるかとは思うたびさらに調子を悪くしてしまいまして、良くなるまでこんにちは。ヤガミライトで全然喋れないよ。ございます。もともと体質的に喘息も持っているんですが、ちょっとこの